ました。お疲れ様です。いや、お疲れ様。やんなかったから。お疲れ様です。明日休み取りました。はい、ここはマジ海鮮系も完璧よ。ここのセーバーいいね。うん、三点盛りにする。そうすればカサゴも入ってる。うん、三点盛りでいいんじゃん。ね、そうしよう。ちょっとずつ食える。町田もバスで行かないといけない。あーちゃんサラダ。あーちゃんサラダとエシャレット。エシャレット。あーちゃんサラダうまそうじゃん。うまそうだよね。いろ彩りがいいよ。彩りがね。うん。何？今言う？何つく今？え、この時期は？この時期はパンですよ。このほらほらほら、空だけど入れてくれんの。うん、うん、あ、うまいうまいね、うん、イカれるわこれ。じゃあカサゴいただいていいですか。うん、まあ沖の方で釣ったんだろうかね。まあそうだね。うん、多分相当でかいと思うこれ。うん、これ絶対うまいな。まあいいだ、うまいね。うまいけど、今日ちょっと油もんの気分で、油もん食べなきゃ。胃の胃腸の関係。うん、いや、まあ、もう飲みすぎちゃって。胃腸事情。うん。次長課長。胃腸次長課長。そう。で、なんかそう、動画で見直したけど、うん、乾杯の温度を決めてて、誰も決まってなかったね。乾杯の、うん、あ、覚えてない。あそこか、あそこでか、ゴルフのとこ。うん、あそうだな。あれはでも、うん、こういう綺麗な店じゃなくて、うん、きっとね、酔っ払いが集まる店で募集した方がいい。駅前で探すか。またハマっちゃうから。これを最高だよ。パサパサよ。水分持ってかれてるやつだから。醤油が入ってる。野菜の醤油。野菜が入ってる。これに追わないと。早く追って。どう。ああ美味しい。シソでいいやん。シソの、うん、いいよ。シソはもうね、大好き大好き。シソと日本酒合うから。うん、うん、うまっ。もう俺もやってみるか。うまっ。香りがいいね。じゃあシソいただきます。うまい。あ、シソ合うわ。うまい。香りがいい。じゃあパセリ。葉っぱの間にいっぱい詰まるからいいんだ。それ罰ゲームよ。本当に？わさ、そんなに？いただきます。ん？やってないじゃん。手作りパンって感じ。ゴンさん、美味しいですか？うまい。もっちもち。クリームが。
クリームが甘くて、うん、もうこの生地がね、もちもちなんよ。俺もいっぱい買っちゃったけど。どれでもいいよ。3択、どれがいいですか？ワン、ツー、スリー、どれがいい？あの、可愛い店員がいるところでいい。じゃあこれだね。わかんない、だってここしか見えんから。うん、じゃあこれでいこう。ここ？うん。開いてるよ。次の女の子がいて話聞いたの。うまそうなのいっぱいあるな。聞いたら、じゃあさっきまで入ってこないから。どうしろだ。どうしろ。じゃあ2軒目。自由に歩きながら撮って、で最後は何そか新しい乾杯がねまだ生まれてないからね。じゃあ今日は、うん、それを産みに来てんだ。産もうよ。なんだろう。いやいや俺らじゃもう足んないから。うん、ちょっともうちょっと寄って違う人に聞こう。聞くの、聞くの。もともとその俺も決まってんだけど。いや大丈夫。その俺のその有力なパイプが大丈夫。有力なパイプが、ね、もう死んじゃっていないんだけど今ね。思いを感じてもらって。なんか私あるの。行かなきゃ行かなきゃ。今撮影あるんですけど、行きますか？行きます、行きます。ちょ、待って、可愛いからって行こうとすんな。それ私たちの席なんかダメです。ダメですよね。モデルさんですか？違います。いや、モデルで。来るか来ないか。すごい綺麗。いや綺麗。びっくりした今。いやすげえびっくり。まさか来るとは。鶴ヶ島にこんな綺麗な人いるんだと思って。松山にびっくりしちゃった。俺とニアミスしたみたいな。石井さん悪いけど向こうで岡野さん守ってるんで。なんかあのへぇー手さんにしか見えないけど俺もう帰って寝るから。おき網にしか見えない釣りやってるから。重いですよ。めっちゃパリパリってなんだけど山でも登るの。こっち口ラーメン美味しいとこないから、うん、あ、そうなの。ないないない。今向こう口だよね。だから初回からもうブーケ、ブーケの口になって、もう連れ出しますよ、ブーケっていう。じゃあ次はブーケです。ブーケ、あと止めようとしないがね。ビジエム残しんよまだまだ早いかしら。マジ美味しい。締めは絶対すごい。うん、この卵麺がうまいよね。うん、俺の胃が超無敵だったら、うん、いや、ほんとうまいな。岡ちゃんのギャグがほんとつまんないぐらい美味しい。あのさ、最近まあダイエットっぽいこと俺もやってんじゃん、うん、ここから電車で帰るのか、うん、めんどくさいな。美味しかったね。美味しかったね。美味しかった。背脂ちゃっちゃ系のも美味しかったわ。露骨してない。こっちよ。じゃあ次回川口編。次回ね、川口行ければね、俺は、うん、うん、土曜行けんかな。
か。ってことで、ってことで、追いかけんな。足踏んどいて持ってんだろって言うんだから、ね、格闘技仲間、格闘技やってんの？やってない。やってねえんかよ。どうしよう。俺だってこの人に思ってくるよって言われたんだよ。そうなの？こう足踏んどいて、足踏んどいて。こんな寒いよね。そう、やばいね。いいよね。ちょっとあっち撮ってよ。あっちもやべえから。ちょ待って、すごーい。俺松山なんだけど。あと2駅、あと2駅、あと2駅。君がやめろ、酒飲むよ。君が一あと2駅よ、俺。あと2駅ないよ、帰れないやん、俺。じゃあ行こう。何撮りよ、もう。行きたい。ヌッキー、これ知り合い？ヌッキー知り合い？知り合い？大丈夫？大丈夫ですよ。大丈夫。ヌッキー今電車で友達になった。未来さん。じゃあこの子の友達が俺に喧嘩ってきて、次降りろっつうから降りたらここだった。RPG。 じゃあ RPG。 あ、そう、なんかここです、なんか OB みたいな感じ。やばい、見た目が怖いもん。これサムネになっちゃうよ。サムネに、サムネになっちゃうで、これ。じゃあお疲れ様です。じゃあお疲れ様でした。すいません、左手で失礼します。もう健康占いでください。健康占いでください。あ、足踏んじゃダメだよね、もうね。ねえ、踏んだ上に健康ってきたから。踏んだ上に、お前ならそこの足はなんだろう。あれ、もう時間なのに女の子来ちゃったよ。女の子来ちゃったよ。綺麗どころだ。時間なのに、もう時間だから。はい、嫁がもううるさいから。じゃあよくまたまたね。多分ね、またね。お嫁さんが。誰が？俺が？いや、彼の嫁さん、かなりね。いや、デブですよ、ただの。ただのデブですよ。嘘、ポチャッとしてるね。おう、じゃあまた。出てくるぜ。いや、お前の店だ。出てくるぜ。せやな、せやな。